計画が入ってるわけなんですけど、これが今出る。住友研究販売と申します。よろしくお願いします。お願いします。当社はこの遠隔ショベルをですね、当社の機械に取り付けして、販売すでに行っているものになってます。中国の会社ビルダー X スタートアップ企業の、商品になってまして、国内ですと住友商事さんが、代理店となってまして、住友商事さんと一緒になってちょっと販売させていただいているものになってます。そうなんですね。ここ今東京ですけど、愛知県の方でこれが実際今動いてるんですかね。そうですね、今リアルタイムで愛知県にある機械を遠隔操作している状態になります。涼しい屋内とかでも操作しながら外の現場作業ができるってことですかね。そうですね、おっしゃる通りで、建設現場とか土木現場ですとなかなか環境が厳しいところになりますけれども、この遠隔操作台をですね、例えば事務所ですとか、はたまた自宅に置いていただいて、ここから現場の機械を動かすっていうことが今できるようになってます。すごい、リモートワークができるんですね。リモートワークがもうできるようになってます。すごい。これ実際導入するためには何か製品をショベルカーにつける、そういった感じなんですかね。そうです、おっしゃる通りで、もう遠隔操作で動かせるためのユニットを機械に取り付けいたしまして、で今動かしている形ですと、インターネットを通じてここからですね、実際の機械の方にアクセスして動かしているという形になってます。すごい。はい、住友建機株式会社です。よろしくお願いします。こちらのサービスなんですけれども、取扱説明書検索アプリインキャブナビという名前でして、その名の通り自然言語、人間の自然な言葉で、油圧ショベルの取扱説明書を、検索することができるアプリです。なるほど。例えば、ショベルの操作してて何かわからないことが出てきた場合に、このアプリを使って、質問をすると、その質問の答えをですね、弊社の取扱説明書のデータベースの中から生成 AI が要約をして、回答してくれると。なるほど。もうアプリをインストールしていただいて、最初にちょっと簡単な、アンケートみたいなのをやっていただければ、もうすぐにそこで使うことができます。わかりました。でこれはちょっとまたこちらとは別のものになってまして、まだちょっと実は研究開発中のものでなってるんですけど、将来的に、例えばその車とかでも最近、なんか運転しながらハンドルから手を離さずに済む、行きたい場所に言うと、勝手に地図で探してくれるとか、そういうのをちょっとイメージしてて、ショベルでも、モニターとかがついていろんな操作ができると、思うんですけど、そういったものを音声でパッと自分の声で、そうですね、エアコンつけてとか、ちょっとワイパーつけてとか、ホッテとかもゆくゆくはできたらいいなと。すごいですね。もう完全にじゃあ自分の声でもうレバーとかも操作せずにそういうのができるのを開発してるんですね。そういった未来をちょっと目指しているというか。なるほど。ありがとうございます。ちなみになんですけど、これが実際実現するのは何年ぐらいかかる？いやー、ちょっとそこはまだまだわからないですね。じゃあ実現するのを楽しみにしています。できるだけ早く。ありがとうございます。JTEX 広報協会と申します。下水道管だったりとか工場の排水管、そういったものの老朽化したものに対してまた延命しようと、管の中にまた新しい管を作ってしまうっていうような方法になっております。展示させてもらっているのが π150 ミリから π800 ミリの管の構成するときに使う光の発生させる装置、こちらの機械を走らせることで、光つけた状態で走らせることでまた新管同等のものが出来上がる。すごいですね。なんで光かって申し上げますと、うちの材料っていうのが光で固まる UV 硬化する材料を使っておりますんで、例えば250ミリの50メーターの管であれば大体1時間もかからずに新しい管ができてしまうっていうような工法になっておりまして、今5年経った工法にはなるんですけど、全国で今、11キロ、11万メーターですかねの施工実績が増えてまして、北海道から熊本、鹿児島まで、沖縄県だけちょっと残念ながらないんですが、施工実績がございます。株式会社スペースワンと申します。で、弊社がですね、水中ドローンをメインで扱っている、会社のチームになります。で、今こちらにブースにあるのが、まず大きくはチェイシングというメーカーの水中ドローンを
取り扱っております。であとはカナダ製の水中ドローンがあり、そしてカナダの水中ドローンメーカーが下水管などの点検ができるカナダの点検ロボットも、取り扱ってますので、こちらを展示しているといった形で、なんかラジコンのような感じですね。そうですね。これで缶の中を入って撮影していったり、そうです。するわけですね。はい。だから人が入り込めない管路であったりとか、従来であればこういったロボットを使って点検してたんですけども、まあ従来あったタイプと何が大きく違うのかというと、非常にフットワーク軽くコンパクトにな機材で運用ができるといったところが大きな特徴です。あとは水中ドローンメーカーが開発しているものになりますので、防水設計がしっかりしてます。なるほど。はい。あまり現場ではないんですけども、水深50メートルまで潜れることができる。すごいですね。水圧設計といった形ですね。なのであとは大きくは2種類あって、ちっちゃい口径ですと150ミリですね。15センチの管からエントリーすることができますので、まあちっちゃいところからですね使っていただくことができます。今までの下水管の点検されている方々は、まあ、従来の機器を使って割と業界としては固まっていたと思います。しかし今昨今ですね、下水管の点検の方が重要視されているといったところからかなり点検する箇所が増えている、そういったところから、まあ、実際人も機械も足りていないといったところから新規参入するといったところで、新たにこういった埋設管を点検したいというところから、で新たに機械を導入するのにじゃあコスパがいいこちらをご検討いただいているといった形になっていますね。ありがとうございます。でこれは先ほどご説明しましたチェイシングというメーカーのエントリーモデルで、チェイシング M2S という機体になります。でエントリーモデルなんですけども、水深100メートルまで潜ることができる。はい。そしてこういったプロペラが8機ついてますので、全方向自分の思い通り自由自在に動かして水中部を撮影することができるといったものになってます。もうこのチェイシングというメーカーのものがおそらく国内外ではもうトップシェアを持ってまして、で我々もですねかなり、まあ、数百台という単位で出荷をしてます。でこちらがですね今一番小さいエントリーモデルなんですけども、ここからどんどんランクが上がっていって、環境であったりとか用途に応じて機体を選んでいただくことができるということですね。ありがとうございます。コベルコ元気です。よろしくお願いします。この学校の特徴というか、導入してどんなメリットがあるかとか、そういったことをお伺いしてるんですけども、はい、お客様の現場のさまざまな課題を解決する機能をいろいろ取り揃えています。こちらが先進アシスト機能って言いまして、経験の浅いオペレーターもこのアシスト機能をお使いいただくことで、その熟練オペレーター並みの作業ができるような機能を揃えておりまして、掘削アシストっていうところは、まあ、お客さんがなかなか掘るのが難しいところをアシストしまして、そのレバーでこう通常の運転をしながら、機械がアシストをしてくれて、きちんとバケットに土が入るように。なるほど。いい具合のところで止めてくれて、いい具合の量を取ってくれるという、そんな感じの、すごいですね。テストの結果では、その熟練のオペレーターの大体7、8割ぐらいの土をちゃんと掘削できるっていうところが、もう経験が浅い、例えば1ヶ月、2ヶ月とかの人でも、そのアシスト機能があれば、現場で作業ができる。すごいですね。あと旋回のアシストというところは、そのダンプの積み込みをやっていく際に、ダンプの位置をセットすると、その掘削をした後でそのダンプに行くんですけど、そこまでのダンプまで止まるんではなくて、ダンプに行くところの途中で減速をしてくれるんですけど、で止まるポイントを、オペレーターに止まるポイントを教えてくれるという、すごいですね。こちらが今回の目玉でもありまして、進化し続けるということで、将来的にはお客様のいろんなニーズっていうところを吸い上げまして、先ほどの説明した機能よりさらに今後将来的にいろんな機能を追加していって、そのお客様が買っていただいた時の状態ではなくて、どんどん機械を進化させていって、機械の価値をどんどん高めていけるようにしています。先長い5年10年っていうところまでお客さんの機械を順次アップグレードしていくみたいな。これは新しくそのパック4を買い直すとかではなくて、もともとあったものをアップデートできるというような。そうですね、アップデートできるようにしてます。すごいですね。
将来やっぱり遠隔でこのソフトウェアをなるほど。ダウンロードしてっていうところをすごいですね。素晴らしいですね。ありがとうございました。豊かな大地、豊かな街を未来へ。皆様、まもなくこちら日立研究ブースにおきましてプレゼンテーションを開始します。こんにちは。本来私たちが目指す現場の未来をお伝えします。弊社はですね、終わりやす再起、終わりやす再起、鉄骨切断機、その他さまざまな内装解体のアタッチメントなど取り揃えております。SRC 像の解体機に使うアタッチメントになりまして、先端でコンクリートを砕いて、この真ん中のカッター刃のところで鉄骨だったりとか鉄筋を切るものになります。ビルとかそういったところの簡単になってきます。おっしゃる通りで、こんなに大きなものちょっと初めて見たので、すごい迫力がすごいですね。本当60トンから100トンクラスのショベルに取り付けて使用するので、非常にちょっと迫力のあるアタッチメントになっております。ありがとうございます。アタッチメントにブースター機構っていう機構が本体に内蔵されています。それが、圧力を3倍にして、開閉スピードと破砕力を上げる機構になりまして、これは弊社独自の機構になっておりますので、そこが一番他社さんとの大きな比較点になりますので、破砕力、開閉スピードが上がることによって作業効率も上がりますので、工期短縮だったりとか、あとショベルの、燃料の燃費が良くなったりとか、そういった利点も作業コストがそうですね、そういう点が大きな特徴かなと思います。もう一つの同じクラスにはなるんですけども、こういった鉄骨切断機、これあくまでももう大きい鉄骨だったり、厚さのある、鉄を切るアタッチメントになります。なるほど。先端で潰してもらって、薄くなったところをカッター刃で切っていく。ちょっとまた用途は似てるんですけど、違う現場では使うなので、ちょっとですね、大きいビルの解体とかであれば、もう間違いなく出てくる。すごいですね。いろんなサイズで分かれて展開されてるんですね。そうです、ミニクラスから大きいクラスまでアタッチメント取り揃えておりますので、ありがとうございました。よろしくお願いいたします。ケンロボテックと申します。よろしくお願いします。一番我々のファーストプロダクトである鉄筋結束ロボットですね。これは自動でセンサーで鉄筋の工程を探しながら結束をしていくというところで、今8時間でだいたい1万400箇所ぐらいの結束を、行います。この子の目的は実は人がしなくていい作業を解放する。なるほど。要はそれが目的ですと。で、生産性向上の類で言えば、ああいう運搬を行うロボットですね。これは500キロを運ぶめちゃめちゃ軽いロボットでして、この子ちっちゃくて1台が30キロ未満で手で運べるもんなんですけど、500キロ運ぶっていう非常に製品自体が手で運べて、そうですそうです。これで500キロを乗せて運搬することができる。だから1トンを運ぶ300キロのロボットっていっぱいあるんですよ、世の中に。ただ手でパンと持てるような500キロ運ぶロボットって存在してなくて、すごいですね。どうしてもこのサイズ感で作りたかったですね。このロボットは
まあ、29キロって1台が29キロってすごい軽いロボットなんですけど、本来500キロのものを29キロのものが引っ張ろうとするとタイヤの不動輪の接地摩擦が不足してずっと空転を起こしてしまう。でもこの子はですね、必要な時に必要な分だけ荷重をもらえるっていう機構が入ってます。なので手で運ぶときは29キロ、でも物を運ぶときはじゃあ95キロぐらいまで上がります。そんなことが可能なんですか？そんなことが可能なんです。すごいです。はい。なんで非常にこうシンプルで単純なロボットに見えて、実は面白いメカニズムを持ってるものです。はい。で今ですね、橋の下とか、はい、道路の下で実は人知れず仕事をしてます。はい。500キロのものを人間の手で運ぶってかなり大変ですもんね。そうですね。その手間がじゃあこれを導入することで省けれるんですね。はい。でもうすごく楽になるし、生産性もガンと上がってくる。そんなイメージ。もともと私が建設現場で働いてた職人なんです。そうなんですね。でもうまあ若い子たちがね、やっぱ楽しく仕事して楽に仕事ができて、でどんどんやっぱ給料も上がっていくような、そんな世界作りたいなと思って、でこういう省力化だったり生産性が上がるような、なるほど、はい、ロボットとか機材を開発していると、そんな会社になります。ありがとうございます。はい、合同会社ソラボットの奥村と申します。ドローンを専門にやっている会社でして、ドローンの販売だったり、運用業務を委託いただいて運用する、でお客さんがドローンを使うときにその運用のサポートをするようなことをやっております。でその中でも一番特徴的にやっているのがこちらのドローンポートと呼ばれる製品です。人が操縦機を持って飛ばすんではなくて、この機材を置いておくと中で充電と保管がされるので、パソコンを使って遠隔地にあるドローンを運用できると、こんなサービスを主力製品としてご提供してます。実際に今飛ばしている。これは実際に今飛ばしてるんですね。これ距離にしてどのぐらい離れてるんですか？これは福島県白河市に置いてるので、遠隔で。そうですね。この製品自体もインターネットにつなぐことができるので、インターネット経由でこのパソコンから操縦をしてます。重機も遠隔で運用できるもの増えてきてるじゃないですか。同じような形でやっぱりロボットの遠隔化というのはだいぶ進んでいます。土木の現場だったり、あとは電力会社さんのダムの監視、で山間部の例えば火山だったり砂防の施設の監視だったり、人がなかなか行くことができない場所、あとはドローンを活用する頻度が多い場所で使われてます。やっぱりドローンの飛ばす頻度が多いと、やっぱり単純に面倒くさいと。で特にこれから夏場暑くなるので、外の作業をなるべく減らしたいっていう中で、
オフィスにいる事務員の方とかでも講習をすればドローンを使えるようになるので、作業がどんどん楽になると。なるほど。はい、一つは人が行かなくても良いので安全にドローンが運用できるというところが、そうなんすごいですね。はい、災害が起きた後の現場で運用すると、朝現場入る前にドローンで現況確認ができるので、なるほど。朝礼とかでその安全確認した上で現場入れるので、それはかなり活用できたという話を聞いています。株式会社ケーキワールド、これが油圧式のクイックヒッチで、でクイックヒッチは、今全国いろいろ出てるんですけど、この旋回するクイックヒッチ、回転するクイックヒッチはうちしかまだ出しておりませんので、なるほど。で今回お披露目させていただいて、でこれが販売の方につなげていこうと。今放置竹林が増えてるんですけど、その日本の中で今一番放置竹林を排除しなきゃいけないという時の機械として一番好評なのがうちの極みシリーズのミニマルチャーです。どういった用途で使うもの？そうですね、例えば木とか草を刈るときに草刈りに使ったりとか、あと木が立ってるものを邪魔だからどかしたいというときに上から潰してくるカッティングして潰してくる機械ですね。窒ストレスブレーカーになります。ブレーカーっていうのはこの打撃するのに窒素を使ってやってるんですけど、それを全部排除しまして、で今はもう油圧だけで打刻できるようになってるんです。なるほど。補充の手間だったり。そうですね、そういうものがなくなるので、もう窒素代がゼロっていうのは、コスト的にもかからなくなってきますので、横打ちとか上とか。いろんな方向打てますので、普通のやつで下しか打てないんです。そうですね。でもうちのは上でも横でもどこでも打てますので、はい。もう全然大丈夫です。株式会社ワールドエリアネットワークスと申します。こちらのシミュレーターなんですけども、どういった方とかに導入されてますかね。そうですね、建設業界でやっぱり、若手の人材不足というのがございますので、建設業界の方で、ちょっと新人教育がしたいよっていう方に、多くお声をいただいておる状態です。はい、ありがとうございます。これをちょっと実際ちょっと操作していただくことってできますか。はい、承知いたしました。ありがとうございます。北海道沼田町の北を約 900km 離れてきた映像伝送技術を用いて従来の HD カメラ実際の操作方法とかは、本物のバックホーと変わらないんですかね。そうですね、操作方法に関しては、同じ、操作間でやっていただけるで、レバーパターンというものがございまして、4種類ほど用意しておりまして、各メーカーさんによって異なりますけど、対応いただけるかなと。旋回方法も変えれるんですか。横の旋回、縦の旋回とかも。そうですね、旋回方法も設定から変更で、横旋回、縦旋回など選べると。そうですね、弊社の方に、問い合わせいただければ、ご紹介で、販売、買い切りとレンタル等もご準備しておりますので、ありがとうございます。シーオール推進協議会です。有本と言います。ありがとうございます。シーオールと言いまして、コンクリートの壁というか防潮堤とか河川堤防とかにアクリルをはめるものを作ってます。これはもう景観を配慮して作った製品なんですけれども、強度的にもコンクリートよりはアクリル自身が強いものですから、300キロの鉄球を当てた実験があるんですけど、アクリル自身は鉄球に当たっても破損は全然しないんです。ただアクリル自体は弾力があるものですから、割れたりしない。強度もかなりあるんですね。強度あります。壁のところはマリンシーランドといいまして、コーティングで接着している状態です。これもアクリルもマリンシーランドも水族館で使われている製品なので、水圧に対してはものすごく強いと。劣化もほとんどしない。劣化もしないんですね。はい。30何年間経った水族館を解体するときに、アクリルを工場に持って帰って分析書きましたけど、
もうほとんど劣化が見られないという結果が出てますので、景観を守るのと同時に安全性ですね。だから震災が起こった場合に地震で津波が起こった場合でも海の近くまで見に行かなくてもこの堤防の手前で見ることができるので、危険が迫っておるいうのがいち早く分かりますので。最初はこういったワンスパンでやってたんですけれども、これがもう全面アクリルで続けていくタイプですね。これなんかも後ろにはアクリルがあるんですけど、全然わからないですよね。全然わからないですね。本当に景観を損なない。そうです。いろんな場所に、設置してますので、ありがとうございます。技術があるので、ゆっくり見ていただければと思います。ありがとうございました。